長さが伝わる？伝わらない？先生もう1位なんですけど、普通のパターンいらないんじゃないですか。もう全部終わってしまってなんですけども。これだと印象的でないので、最後はドラマティックに心に残る渡し方をしたいなと思います。お願いします。今日バレンタインだったよね。ちょっと作ってきたんだ。もらってくれる？はい。ありがとう。それはクラブで3番出た時ですよね。座っといてから。